どうもレゴラジです。本日はですね、見ての通りブックオフで買ってきた中古レゴの紹介やっていこうと思います。久しぶりにね、行ってきたと言いたいところなんですが、結構前に買ってきたやつをそのまま放置しててね、全然紹介する時間がなくて、今日はねやっとできる、まあいろいろ買ってきたんだけどね、まあ一個今日はね特別なやつ紹介しようかなと思います。まずはその前にね、チャンネル登録、動画への高評価、後でいいのでよろしくお願いいたします。ということで本日はこちら、これすごくね、ハルクバスターの昔のだね、ここのちょっと見えるかな、スーパーヒーローズって書いてあって、製品番号76031なので2015年頃発売のセットで、1540円か、まあ、パーツ未チェックになってるけどね、ハルクのミニフィグがあって、まあこれだけで1500円ぐらいの価値はあるからね。で、この後ハルクバスターか、まあ、入ってる。あとはね、アイアンマンが入ってればいいんだけどね、まあそれは確認しないで買っちゃったから、まあ開けて確認していきたいと思います。さあ開けよう。でハサミだね、よいしょ。いやー、最近もほんとね、ウーバーイーツばっかやっててさ、全然レゴ買いに行ってないんだよね、たまには行きたいね、中古レゴ探しにね。はい、ということでこんな感じ。よいしょ。ハルク、これはレゴの刻印があるし、まあこのセットのミニフィグだから、まあ偽物ではないでしょう、状態もいいね、この辺も全然問題ないね、そしてこっち、まあ、これ先見に行こう76031ハルクバスターのなんとかっていうセットだね。後でもうちょっと見てみようか。で本来なら、ミニフィグが、4体入ってるのかな。ハルクとなんだっけ、これなんてったっけ、この子の名前忘れちゃった。後でまあいいや、後で見よう。こんな感じで、あとはアイアンマンと、こいつウルトロンだっけ、これ、そうだよね、アイアンマンも この辺にいるんだよ、入ってるとしたら。でもこのエムレットだっけ、これなんだっけ、この子はとりあえず入ってなさそうだね。あとは、ここ開けたところにアイアンマンが入っていればいきますよ。まだ引っ張る、ちょっとこのハルクバスター見る、欠品とかはよくわかんないけどね、まあいいよね、いいよね、いいでしょ1500円だからこれでね。で、ここにアイアンマンが入ってたらちょっと嬉しいよね。いきます、3、2、1。お、いた入ってた、アイアンマン。あ、じゃああれだね、このミニフィグ、この2体は入ってなかったけど、アイアンマンは入ってますね。あ、傷だらけかな、じゃあって感じ、ちょっと硬い。顔はどうかな、顔、あ、アイアンマンちゃんと入ってますね。あ、これは素晴らしいんじゃないですか、1500円ね。このアイアンマンはでも確かね、あんまり価値ないっていうかさ、あんまり人気じゃないんだよね、値段が上がったりしてないんだよね確かね。でも嬉しいな、まあ他にはミニフィグは入る場所はないからね、まあとりあえず、アイアンマン入ってたサムネどうしようかな、袋にしようかな、こっちにしようかな、まあいいや。じゃあとりあえず今どんな感じなのかちょっと確認して見ていこうかと思います。まずヨドバシの過去の販売ページを見てみました。レゴ76031マーベルスーパーヒーローズハルクのバスタースマッシュ、ハルクのバスタースマッシュっていう名前のセットだったんだね、で5378円が希望小売価格で、販売終了時の価格だが、安くなった時は3960円、かなり安くなってたんだね。で2015年3月の商品か、結
構懐かしいね。でも3キュッパぐらいで売れてたんだね。へえ。でね、中古いろいろ見てみたんだけど、アマゾンはね、2万いくらかとかになっちゃってんだけど、駿河屋でね、この状態で多分ミニフィグ揃ってんのかな？アイアンマンこれ入ってないのかな？これで5000円で今買える状態で駿河屋では売ってますね。5000円か。俺が買ったのが1500円。この状態でね。まあまあまあ、まあいいでしょう。で、ね、ブリックリンク、もうやっと復活してさ、見れるようになったから見てみたんだけどね。やっぱり1234ミニフィグが4体。で、どんな感じ？価格がちょっとは、これ見にくいけどね。まあ5000円ぐらいなのかな？わかんないけど。あ、ニューで5645円っていう人がいるね。あ、4844円もいるね。イタリアで。まあ、だから7、8000円ぐらいなのかな？新品で相場で言うとね。日本ではね。で、ミニフィグ4体見ていきます。ハルクが、あって、アイアンマンで、スカーレットだ。あ、そうそう、スカーレットだ、この名前。ああ、今、ちょうどワンピースもね、ドフラミンゴンとかやっててね、スカーレット出てくるね。関係ないね。これが、ウルトロン、プライム。ウルトロンだよね。で、これが、まあ、どれが相場高くなってるかっていうと、やっぱハルクなんだよね。ハルクが、まあ、800円、どんな感じかわかんないけどさ、まあ、1500円。日本で2000円、2500円ぐらいの相場になるのかな？ 2000 円ぐらいかね。アイアンマンはね、これあんま人気ないみたいだね、このアイアンマンは。まあ他のセットにも3セットぐらい入ってるアイアンマンだから、まあ貴重なアイアンマンではないみたい。で、このスカーレット、このバージョンはこの1セットのみなんだけど、これもそんなに高くなってない。そんな人気ないのかもね。よくわかんないんだけどね。あんま知らないから。で、これウルトロンが、これも300円とか500円とかの、ブリックリンクの価格になってる。でもこれもこのセットにしか入ってない。ただこの下のパーツ込みでこのセットしか入ってないとかがあったりするからね。そういうの詳しく調べたければ、このウルトロンのね、パーツの頭とかを調べてみるとね。あ、1セットのみだね。このセットのみなんだね。でも高くないんだね。ウルバリンとかすげえ昔のやつ高いのにね。あと、なんだっけ。デッドプールとかね。まあ別格なんだね、デッドプールはね。ということで、今回はブックオフ中古レゴの紹介だったんですけど、まあね、まだ他にも買ってきたのあるんでね、おいおい紹介していきたいのと、あとはね、この間買ってきたね、大量のレゴ、新品のレゴもね、組み立てていかなきゃいけないのでね、忙しいですね。時間がないですね。最後までご視聴ありがとうございました。オートラジ。